子の早子村長というあだ名ですけど、早子村長の即興の音で始めたいと思います。
しさあふれるこの街に生きる我らの幸せよ。はい、伊藤市民の歌でした。初めて聞いた方いらっしゃいますか？あ、いますね。伊藤市民の歌なんです、これね。いい歌でしょ、ね。はい、じゃあね、ついでにですね、伊藤子供の歌知ってる人？伊藤子供の歌、あんまりいない。伊藤子供の歌なんですけどね、子供たちに知ってほしいんだけども、今は歌われないのかな。小学校ではね、かなり歌ってたんですけど、最近の小学校では歌わないんですかね。じゃあちょっと歌ってみましょうかね。伊藤子供の歌です。女子は踊る太平洋、その荒波に身を鍛え、ぐんとぐんと励もうよ我ら伊豆の子、伊東の子、声を合わせ歌っていこう、ちゃんちゃん。はい、こんな歌でございます。と子供の歌ですね。黒潮を踊る太平洋でね、泳いでね、育ちましたね。はい、ではですね、これもね、伊東の、伊東にゆかりの深い歌ですよ。みかんの花咲く丘、宇佐美のね、上士峠上がってくとこにね、みかんの花咲く丘の日というのがありますけどね、作詞作曲ねされた、作詞の方かな、宇佐美を電車で通った時にね、思いついて作った曲らしいんですけどね。じゃあみかんの花咲く丘いきますか。これズンチャッチャー三拍子ですね。ズンチャッチャー、ズンチャッチャー。みかんの花になるみたいな感じですね。じゃあもう一回、じゃあ2番と3番いきましょう。